どんどん声が近くなる。どこだ、どこにいる？あ、遠くの方でなんかピカッと光ったんだぞ。何？あのオーロラ色の光は。シルバー！おい、しっかりしろ！僕の声が聞こえていないのか？やべえ、あいつ闇に取り囲まれちまってるんだぞ。俺様たちの周りにもいっぱい闇が出てきたんだぞ。貴様らに構っている時間などない。シュトール、どけー！丸飲みにしてやろう。いいや、よろしい。何やって見ていられないんだ。静かに。さあ見てなさい。感謝なさい。それが本気。ペタちゃん先輩、人暴れしない？面白そうじゃない、フロイド。まだまだこっからじゃ。了解。ほう。スキャン完了。しないと。やるぞ。わあわあ。まだまだ。いいだろう。了解。見ていられないね。よそ見かい。おおおお、やっつけショット。いいチョイスよ。いいだろう。だらしないぞ。醜いよね。スキル。どんどん声が拡張戦闘モードを起動します。どうしてやろうかしら。任せて。感謝なさい。つまらない人は。やっつけちゃった。わあわあ。いいや、いいチョイスよ。感謝なさい。時間の無駄ね。コマンド実行。いいや。何やってんの？え？任せて。任せて。あんたにももったいないかしら。風を運べ。これはどう？さあ見てなさい。どうしてやろうかしら。感謝なさい。光栄に思いなさい。僕たちの力思い知ったかい？しかないか。離れているお前たち、感電するぞ。な、感電？ごめん、逃げるんだぞ。どん天をつけ、雷光よ、リビングボルト。何も考えたくない。闇に溶ければもう。シルバー、いい加減目を覚ませ。この寝ぼすけが。見つけたぞ、貴様。この声はセベ君。やっと見つけたぞ、貴様。この声はセベ君。やはり僕はまだこのユニーク魔法を使いこなせていないな。まだ体に雷が残って。どうしてここに。これも夢か。夢だと。ふざけるな。正真正銘本物のセベクジグボルトだ。ふぬけた貴様を連れ戻しに来たぞ。貴様が言ったのだ、シルバー。必ずや若様の魔法を打破し、リリア様を、間抜けな学友どもを、若様を解放するのだと。その言葉を違えるのか、シルバー。でもきっと親父殿、マレウス様は俺のことを憎んでいる。なんだと。夢の中で真実を知った。俺はヘンリクの妹であるレイヤと夜明けの騎士の間に生まれた子供。親父殿とマレウス様の敵の子だったんだ。もうお二人に合わせる顔がない。敵と瓜二つに育った俺を、親父殿は一体どんな気持ちで。敵の子など愛せるはずがない。憎んでいないはずがない。そうだろう、バカ者。貴様のことは常々バカだと思っていたが、まさかここまでとはな。たとえ言葉を尽くしても今の貴様には理解できないだろう。武器を取れ、シルバー。やめてくれ、セベク。俺はもう誰も傷つけたくない。なんと情けない姿だ。こんな男が僕の兄弟子とは失望したぞ。今の貴様の様子をリリア様が知れば悲しまれるに違いない。せめてもの情けだ。これ以上の醜態を晒す前にこの僕が成敗してくれよ。わかった。それでお前の気が済むのならいざ勝負。はあ。丸飲みにしてやろう。覚悟ができているなら武器を取れ。わかった。いいだろう。少子千万足をしていくぞ。終わりだ無礼者め。そうしよう。わかった。だらしないぞ。俺の魔法その身である。身の程を知れ。無駄なことを。これでどうだ。わかった、わかった。だらしないぞ。身の程を知れ。恐れよ。終わりだ。興ざめだぞ。異論はない。わかった。俺の魔法。恐れよ。手加減はしない。感謝する。また一つ強くなる。